上海の日本人2割減。大気汚染原因か1。中国上海市の日本総領事館は23日。3ヶ月以上の長期滞在者と永住者を合わせた同市の日本人が2013年10月1日時点で約47,700人となり、前年の約57,400人から約9,700人減少したと明らかにした。総領事館によると、 1994年の統計開始以降、上海市の日本人数が前年比で減少したのは初めてという。